コモット学園。あ、変な生き物たちがなんかやってる。今日も晴れてるね。諸君、防災意識が高まっている今だからこそ猛烈に防災筋を鍛えるぞ。防災筋？それってどんな筋肉？筋トレっすか？でも防災と何の関係が？防災筋、最近鍛えてなかったわ。何？強烈なのが防災筋って言ってるけど、防災筋って何？災害に備える力こそが防災筋だ。さあ、トレーニング開始。君たちもやってみせろ。今日こそお前らをびっくりさせてやるって何やってんだ？モッキー、僕たち防災筋っていうのを鍛えるんだって。モッキーも一緒にやるっすか？そんなくだらないことを俺様がやるわけ？モッキーも来たか。君も一緒に防災筋を鍛えるぞ。教室へ集合だ。地震だ。防災筋を活性化せよ。なんだよこれ。こうすれば安全です。リーラちゃん、それはさすがに。すごいっすけど、自分たちには無理っす。まだちょっと難しかったかしら。そんなの普通できるわけないだろ。もはや超人技でしょ、それ。それならまず机の下に隠れるか、家具から離れた場所でしゃがんで頭を守ることが大切です。揺れが収まったら落ち着いて避難することも重要よ。さすがリーラちゃん、防災筋がうなっているぞ。よし、実践だ。机の下に隠れる訓練をするぞ。防災筋を最大限に引き出せ。まんまとトレーニングに巻き込まれちまったぜ。あれ、意外と狭いね。机に頭ぶつけちゃったっす。くそ、窮屈だぜ。素晴らしい。防災筋が成長しているぞ。もしも机がない場合は、かがんで頭を守るダンゴムシのポーズがいいわよ。そうだ、ナイスポージングで防災筋を燃やし尽くせ。防災筋に効くんだ、ダンゴムシのポーズ。そして忘れてはならないのがお菓子もだ。お菓子も？お菓子のことか？食べ物の防災筋っすか？うさっち、そんなわけないでしょ。お菓子もは避難する際の重要な原則よ。押さない、かけない、喋らない、戻らないの頭文字を取ったものです。そうだ、パニックにならず冷静に行動するための防災筋だ。なるほど、覚えやすいね。自分、お菓子よりお菓子も忘れないっす。当たり前だろ。実用的な話をしてる。いや、これが普通でしょ。さあ、お菓子もを守りながら避難する訓練だ。防災筋を最大限に引き出せ。押さない、かけない、喋らない、戻らない。静かに逃げるのはつまらないな。でも大切なことだよね。混乱を防ぐためにも必要だし。次は火災トレーニングだ。防災筋を燃やせ。君たちもやってみせろ。火災への対応はこのようになります。火事が吹き飛んじゃったっす。さあ、君たちの番だ。そんなのできるか？これもちょっと難しかったかしら。もはや台風以上の破壊力じゃない。それなら煙を吸わないように姿勢を低くし、ハンカチで口と鼻を覆うことが大切です。そして落ち着いて避難経路を確認しながら逃げましょう。さすがリーラちゃん、防災筋が喜んでいるぞ。では低い姿勢で逃げる訓練だ。防災筋に効かせろ。こうすれば煙を避けられるんだね。足が筋肉痛になりそう。これが防災筋っすか？くそ、かっこ悪いぜ。でも命が大事か。まともな避難訓練してる。素晴らしい。防災筋がうなっているぞ。次は連絡方法だ。171を知っているか？ 171？ 何ですかそれ？携帯電話の新しい機能っすか？171は災害用伝言ダイヤルよ。災害時に家族や友人と連絡を取るための特別なサービスなの。その通りだ。では使い方を練習するぞ。防災筋を総動員だ。さて、ここで災害時に家族や友人と連絡を取るための重要なツール、災害用伝言ダイヤル171の使い方を紹介しましょう。まず電話機で171に電話をかけます。ガイダンスに従って1を押すと伝言を録音、2を押すと再生することができます。録音する場合は被災地の方の電話番号を市外局番から入力します。次に伝言を30秒以内で録音します。私は元気です、避難所にいますなど簡潔に状況を伝えましょう。伝言を聞く場合も同様に
確認したい人の電話番号を市外局番から入力します。すると録音された伝言を聞くことができます。このサービスは災害時に電話がつながりにくい状況でも大切な人と連絡を取り合える重要な手段です。家族で練習してみるのもいいでしょう。ただしこの171は災害時のみ利用可能になります。普段から家族で話し合い、災害時の連絡方法を決めておくことが大切です。災害用伝言ダイヤルでは災害用伝言板と同様により多くの皆様が体験利用できる機会を提供しています。171を使うことで災害時でも大切な人々の安否を確認できます。スマートフォンなどの携帯電話での利用は災害用伝言板を使うのも便利です。詳しくは検索してみましょう。いざという時のために使い方をしっかり覚えておきましょう。へえ、こうやって伝言を残すんだね。ちゃんとお知らせできるって少し安心っすね。俺様なら一発で使いこなせるぜ。みんなよく覚えてね。災害時にはとても役立つわ。これは私も覚えておこう。よし、防災菌が成長しているぞ。次は大雨と台風の防災菌だ。台風対策はこのように。リーラちゃん、何をどうやったの？もはやリーラちゃんが自然の猛威っす。さすがリーラちゃん、防災菌がうなっていたぞ。さあ準備はいいか。君たちもやってみせろ。バカな、そんなことできるわけないだろ。これもちょっと難しかったかしら。もはや何でもありじゃない。それじゃあできない人は、大雨や台風で災害が発生した時は無理に外出せず安全な建物の中にいましょう。川や海の近くにいる時はすぐに高台に避難することが重要よ。では安全な場所への避難訓練だ。防災菌を鍛え上げろ。なるほど、高台に逃げるのが大事なんだね。足が筋肉痛になりそうっす。これも防災菌っすか？こんなの簡単だぜ。やっと正しい避難してる。でも防災菌って結局何？よし、防災菌が成長しているぞ。次は竜巻と大雪だ。竜巻と大雪への対応はこのようになります。もしかしてこれも難しいかしら。難しいよ。もはや自然の脅威っす。できるわけないな。君たちは防災菌の修行が足りてないな。もう何でもありなの？それなら竜巻の時は頑丈な建物に避難するのが一番安全よ。窓から離れて建物の中心部に移動するのが良いでしょう。大雪の時は外出を控え、念のためにスマホを充電しておきながら暖かく過ごしましょう。素晴らしい。防災菌が躍動しているぞ。安全確保の訓練だ。防災菌をさらに追い込め。へえ、建物の中心に避難するのか。勉強になるな。寒さ対策も大事っすね。防寒着で防災菌を守るっす。こんなの朝飯前だぜ。ちゃんとした訓練になってる。素晴らしい成長だ。防災菌が輝いている。さあ、あと少しでトレーニングが終わってしまう。最後の追い込みだ。防災菌を極限まで追い込め。避難所生活への準備はこのようになります。もはや避難所の神っす。神だね。ああ、もう何も言えない。避難所では非常用持ち出し袋の準備が大切です。リュックサックなどに水、食料、懐中電灯、携帯ラジオ、薬など最低3日分は用意しておきましょう。そして避難所では周りの人と協力し合い、ルールを守ることが重要です。素晴らしい。防災菌が天井知らずだ。もはや褒めてる？いじってる？では非常用持ち出し袋の準備訓練だ。大悟の力を振り絞れ。こんなにたくさん必要なんだね。勉強になったよ。荷物が重くて筋肉痛になりそうっす。これが最後の防災菌っすね。こんなの朝飯前。やっとまともな準備してる。だから防災菌って結局何なの？よくぞ頑張った。君たちの防災菌は最高レベルだ。しかしここで満足してはならないぞ。さらなる防災菌の鍛錬に励むのだ。はい、もっともっと鍛えまする。防災菌もっと鍛えてみんなの役に立ちまする。鍛えまする？何これ？へえ、俺様の防災菌に完璧な防災マップが浮かびますそう。何を言ってるのかさっぱりわからん。皆さん、
お疲れ様でした。これからも一緒に防災について学んでいきましょう。よし、では本日の防災筋トレーニングはこれにて終了だ。明日も元気に防災筋を鍛えるぞ。解散。結局防災筋って何なの？でももしもの時に備えておくって大事なことよね。